はい、こちら今日の朝食です。こちら、なんかフランスケップっていう料理で、もともとフランス料理だそうです。でフランスの人が教えてくれました。これがアボガドと、奥がスイカです。バナナ、そう、このもう空なのがバナナです。バナナみんな食べちゃいました。でこれがハニーソース、美味しいです。はい、今日は、今から4時間半かけて、約15キロ歩くそうです。今から4時間半だから1時か1時ぐらいに、あのインデークの、南側に着くのかな。でそこから船で1時間半かけて、まあ縦断してニャウシュエンだっけなとかいう僕らが撮ってるホテルのある町に向かいます。テキーラの葉っぱにクモの巣が大量についてます。はぁ、テキーラエリアです。これ全部テキーラです。いきなりめちゃめちゃすごいリゾートから現れました。ちなみに1泊、まあ、2000円から5000円ぐらいだそうです。ちょっと高いかな、確かに。まあ、ミャンマーの富裕層の人が泊まるそうです。なかなかいいリゾートですね。ここがインレイコの入場ゲートです。ここでインレイコの入域料15000チャット払います。これです。これで15000チャットです。インレイコのエリアに入ってからはこういう感じの道が続くそうです。ここまでバイク使うと50分ぐらいつってましたね。そのさっきのリゾートとか入域料を支払うところからそのインレイコのところまでバイクで50分ぐらいってガイドさんが言ってたんで、まあ、この道をまあ歩いて、今8時半なんで、まあ、1時ぐらいに着くって聞いてるから、こっから4時間半ぐらい歩いたらインレイコに着くっぽいです。今9時13分です。2泊目泊まった宿から歩いて、1時間40分ぐらい経過しました。でここで休憩をするそうです。こんな感じなところで、こんな感じなところで休憩しております。休憩が終わって出発です。今9時40分、今日朝出発してから、2時間ぐらい経ってますね。だからあと4時間ぐらいかな、あと4時間ぐらい歩いたらインレイコのほとりについて、そこから船で1時間かけて今日のホテルに行けます。ありました。樹齢200年だそうです。Not much more or not that much, but
今11時ぐらいです。さっきガイドのミミュさんがあと1時間ぐらいでインレイ湖のほとりに着くと言ってました。あと20分ぐらい歩いたらインレイ湖が見える位置に行けるそうなんで、なんかちょっと結構楽しみですね。じゃあそのまま頑張ってあと1時間歩きます。ここで休憩だそうです。あと40分ぐらいで着くそうです。いや疲れた。インレイ湖のチェックポイントに着きました。チェックポイントなのかな、チェックポイントって書いてます。ここでなんかチェックするんですかね。うん、インレイゾーンフィーチェックポイント、ここに書いてます。うん、本当だ、誰もチェックしてないですね。多分ガイドさんついてるからかな。あ、閉まってる、チェックの機能がない。というわけでそのまままっすぐ進みます。パゴダ。ああ、水辺のなんかほとりの雰囲気が出てきましたね。なんかインレイ湖って感じの人がいます。てか船でかっ、あの船でかくないマジで。え、あれ大丈夫なの、あれ。あー、ここにしまうんや、でかっ船。ミンガラバー、ここが船の収納です。船でかっ。え、そうじゃない。ふう、ついに着きました。ここでお昼ご飯を食べて、この後船に乗ってニャウンシェ行きます。まあ僕らが予約してるホテルです。犬がおりました。ビールが、ビールがうますぎる。え、このツアー最後の食事、昼食です。麺類とスープ、オレンジ、梨とドラゴンフルーツと、なんかちょっと辛い野菜のチャーサイ炒めがあります。こちらの船に乗って、ニャウンシェン、まあ、僕らが予約したホテルに向かいます。Thank you. 危なっ。おはい、船がスタートしました。今から、戻ります。戻るじゃねえや、インレイ湖の予約した宿に向かいます。1時間半ぐらいかかるそうです。こちらトマトだそうです。ト
トメイトガーデンしました。ああ、水で作ってる。水で作ってるのか、すげえ。水目でトマトガーデン、すごいな。でシルバーショップ寄ってます。すげえ、ネックレス一つ10日かけて作るそうです。すげえ。The same silver, no polishing, this is polishing. This is old style. でこの途中で、ツアーに参加してたうちの2人が降りました。このあとあと50分ぐらいかけてニャウシェンという、まあ、残りの僕含めて4人が予約してるホテルのある町に向かいます。ちなみに今3時半です。今日宿を出発してから、何時間だ、8時間が経ちました。今日で2泊3日ハローインデーのツアー終了です。ちなみにこのツアー2泊3日、宿2泊と飯全部で7食か2食3食2食の計7回ついてまさかの4万チャットです。日本円で2800円、非常に安いですね。コスパ運動とかよりももうもはや何だろう、意味がわからないレベルですごいいいツアーでした。もうぜひおすすめです。